源氏物語23条初音。年立ち返る明日の空の景色、名残なく曇らぬうららかげさには、数ならぬ垣根の内田に雪間の草若やかに色づき始め、いつしかと景色立つ霞にこの目も打ちけぶり、おのずから人の心ものびらかにぞみゆるかし、まして糸度玉をしけるお前の庭よりはじめ見どころ多く、磨き増したまえる御方々のありさま、学びた点もことのはたるまじくなん。春のおとどのお前、鳥は来て梅の花もミスのうちの匂いに吹きまがい、生ける仏の御国とおぼゆ、さすがに打ち解けて安らかに住みなしたまえり、三郎人々も若やかに優れたるは姫君の御方にと襟たまいて、少し大人びたる限りなかなかよしよししく、相続ありさまより始めて目安くもてつけて、ここかしこに群れいつつ、歯固めの祝いして持ち鏡をさえ取り混ぜて、千歳の陰に知るき年のうちの祝いごとどもしてそぼれあえるに、おとどの君差しのぞきたまえれば、懐で引き直しつつ糸はしたなき技かなとわびあえり、糸したたかなる自らの祝いごとどもかな、皆おのおの思うことのみちみちあらんかし、少し聞かせよや、我ことぶきせんと打ち笑いたまえる御有様を、年の初めの境に見立てまつる、我はと思い上がれる中将の君ぞ、かねて見ゆるなどこそ鏡の影にも語らいはんべりつれ、私の祈りは何ばかりのことをかなど聞こゆ、明日のほどは人々参り込みて物騒がしけるを、ゆつ方御方々の三座下まわんとて、心ことに引きつくろい化粧じたもう御影こそ、下に見る海岸めれ、今朝この人々のたわぶれかわしつる糸うらやましく見えつるを、上には我見せたてまつらんとて、乱れたることども少し打ち混ぜつつ祝い聞こえたもう、薄氷溶けぬる池の鏡には世に曇りなき影ぞ並べる、下にめでたき恩がワイドもなり、曇りなき池の鏡によろずよう、住むべき影ぞしるく見えける、何事につけても末遠き恩ちぎりをあらまほしく聞こえ方はしたもう、今日は根のひなりけり、下に千歳の春をかけて岩湾に断りなるひなり、姫君の御方に渡りたまえれば、わらは下塚へなどお前の山の小松引き遊ぶ、若き人々の心地ども置きどころなく見ゆ、北のおとどよりわざとがましく集めたるひげ子ども割り子など立てまつれたまえり、えならぬ御用の枝に移るうぐいすも思う心あらんかし、年月を松に引かれて降る人に、今日うぐいすの初音聞かせよ、落とせぬ里のと聞こえたまえるを、下に哀れとおぼし知る、こと意味もえしあえたまわぬ景色なり、このお見返りは自ら聞こえたまえ、初音惜しみたもうべき方にもあらずかし、とて御すずり取りまかない欠かせたてまつりたもう、糸美しげにて明け暮れ見立てまつる人だに、あかず思い聞こゆる御ありさまを、今までおぼつかなき年月の隔たりにけるも、積みえがましゅう心苦しとおぼす、引き分かれ年は触れでもうぐいすのすだち始末の根を忘れめや、幼き御心に任せてくだくだしくずあんめる、
夏の御住まいを見たまえば、時ならぬけにや意図静かに見えて、わざと好ましきこともなくて、あでやかに住みたる気配見え渡る。年月に添えて、御心の隔てもなく哀れなる女かなり、今はあながちに近やかなる御有様にも、もてなし聞こえたまわざりけり。意図むつまじくありがたからん妹瀬のちぎりばかり聞こえかわしたもう。三木町隔てたれど少しおしやりたまえば、またさておわす。花田は下に匂い多からぬ淡いにて、身ぐしなども痛く盛りすぎにけり。優しき方にあらぬと、エビかずらしてどつくどいたもうべき。我ならざらん人は、見覚め死ぬべき御有様を。かくてみるこそ、うれしくほいあれ。心かろき人の面にて、我に背きたまいなしかば。など、御対面の折々は、まず、我が心の長きも、人の御心の重きをも、うれしく思うようなりとおぼしけり。細やかに降る年の御物語など、懐かしゅう聞こえたまいて、西の隊へ渡りたまいぬ。まだ痛くも住み慣れたまわぬほどよりは、気配おかしくしなして、おかしげなるわらわべの姿生めかしく、人影あまたして御失礼、あるべき限りなれど、細やかなる御ちょうどは、いとしも整えたまわぬを、去る方に物清げに住みなしたまえり。当時も穴おかしげとふと見えて、山吹にもてはやしたまえる御方たちなど、いと華やかにここぞ曇れると見ゆるところなく、くまなく匂いきらぎらしく、見まほしきさまぞしたまえる。物思いに沈みたまえるほどのしわざにや、髪の裾少し細りて、さわらかにかかれるしも、いと物清げに、ここかしこ、いとけざやかなるさましたまえるを、かくてみざらましかばとおぼしにつけても、えしもみすぐしたもおまじ。かく、いとへだてなくみいたてまつりなれたまえど、なお思うに、へだたり多く、あやしきがうつつの心地もしたまわねば、まほならずもてなしたまえるも、いとおかし。年頃になりぬる心地して、見立て祭りにも心安く、ほいかないぬるを。包みなくもてなしたまいて、あなたなどにも渡りたまえかし。言わけなきういごとなろう人もあんめるを、もろともに聞きならしたまえ。後ろめたくあわつけき心もたる人、なきところなり。と聞こえたまえば、のたまわせんままにこそは、と聞こえたもう。さもあることぞかし。暮れ方になるほどに、明石の御方に渡りたもう。近き渡殿のと押しあくるより、御簾のうちの追い風、生めかしく吹きに酔わして、物よりことに気高くおぼさる。掃除は見えず、いずら、と見回したもうに、すずりのあたりにぎわわしく、宗師どもなど取り散らしたるなど取りつつみたもう。からの東京記のことごとしき箸さしたる人根に、おかしげなる金打ち置き、わざときめきよしやる日よけに自由を食いうらかして、物事にしめたるに、エビ甲のかのまがえる糸縁なり。手習いどもの乱れ打ち解けたるも、筋変わり、ゆえある書きざまなり。ことごとしゅう総勝ちなどにもされかかず、目安く書きすましたり。小松の恩返りを珍しと見けるままに、哀れなる古ごとどもかき混ぜて、珍しや、花のねぐらにこずたいて、谷の古巣を問えるうぐいす、声待ちいでたる、なども、避ける岡部人家しあれば、など、引き返し慰めたる筋など、
かき混ぜつつあるを、とりて見たまいつつ微笑みたまえる恥ずかしげなり、筆差し濡らして書き進みたもうほどに、いざり入れて、さすがに自らのもてなしはかしこまりをきて目安き装いなるを、なお人よりは異なりとおぼす。白きに毛ざやかなる髪のかかりの少し爽らかなるほどに薄らぎにけるも、糸戸の甘めかしさそういて懐かしければ、新しき年の御騒がれもやとつつましけれど、こなたに泊まりたまいに。なお覚え異なりかしと方々に心起きておぼす。南の音戸にはまして目覚ましがる人々あり、まだあけぼののほどに渡りたまいに、講師もあるまじき呼ぶかさどかしと思うに、名残もただならず哀れに思う。待ち取りたまえる、はた怠けや消しとおぼすべかめる心の中はかられたまいて、怪しきうたた寝をして若々しかりけるいぎたなさをさしも驚かしたままで、と御景色取りたもうもおかしく見ゆ。異なる御依頼もなければ煩わしくて、空寝をしつつ、ひいたかく御とのごもり起きたり。今日は臨時客のことに紛らわしてぞおもがくしたもう。神立ちべ、巫女たちなど、例の残りなく参りたまえり。御遊びありて、引き出物六などになし。そこら集いたまえるが、我も劣らずともてなしたまえる中にも、少しなずらえなるだにも見えたまわぬものかな。取り放ちては、いと有足多く物したもうころなれど、お前にては気をされたもうも悪しかし、何の数ならぬしもべどもなどだに、この院に参る日は心遣い異なりけり。まして、若やかなる神立ち目などは、思う心など物したまいて、すずろに心化粧をしたまいつつ、常の年よりも異なり。花のかさそう夕風、のどやかに打ち吹きたるに、お前の梅ようようひもときて、あれは垂れ時なるに、物の調べども面白く、この戸の打ち入れたる表紙、糸華やかなり。音ども時々声打ち添えたまえる咲き草の据え付かた、糸懐かしくめでたく聞こゆ。何事も差し入らえしたもう御光に生やされて、色をも根をも増すけじめ、ことになん分かれける。こうののしる馬車の音を物隔てて聞きたもう御方々は、蜂巣の中の世界にまだ開けざらん心持ちもかくやと心やましげなり。まして品貸しの意に離れたまえる御方々は、年月に添えてつれづれの数のみまされど、世の浮き目見えぬ山地に思いなずらえて、つれなき人の御心をば何とかは見立てまつりとがめん。その他の心もとなく寂しきこと果たなければ、行いの方の人はその紛れなく務め、金のよろずの宗師の学問心に入れたまわん人は、また願いに従い物まめやかに墓ばかしき掟にも、ただ心の願いに従いたる住まいなり。騒がしき日頃過ごして渡りたまえり。常陸宮の御方は、人のほどあれば心苦しくおぼして、人目の飾りばかりは意図よくもてなし聞こえたもう。いにしえ盛りと見えし御若神も、年頃に衰えゆき、まして滝のよどみ恥ずかしげなる御傍ら目などを愛おしとおぼせば、魔法にも向かいたまわず。柳は下にこそすさまじかりけれと見ゆるも、気なしたまえる人柄なるべし。光もなく黒き飼いねりの
最在しく張りたる人重ね、猿織物の打ち木聞いたまえる、糸寒げに心苦し、重ねの絹などはいかにしなしたるにかあらん。御花の色ばかり霞にも紛るまじゅう華やかなるに、御心にもあらず打ち投げかれたまいて、ことさらに幹を引き繕い隔てたもう。なかなか女は差しもおぼしたらず、今は各哀れに長き御心のほどお出しき、物に打ち解け頼み聞こえたまえる御様、哀れなり。かかる方にもおしなべたの人ならず、愛おしく悲しき人の御様におぼせば、哀れに、我らにこそは、と御心とどめたまえるもありがたきぞかし。御声なども糸寒げに内輪な鳴きつつ、語らい聞こえたもう。にわずらいたまいて、御ぞどものことなど、後ろ見聞こゆる人ははべりや、各心安き御住まいは、ただ糸打ち解けたる様に、含みなえたるこそよけれ、上辺ばかり繕いたる御装いは、あいなくなん、と聞こえたまえば、こちごちしく、さすがに打ち笑いたまいて、第五のあざりの君の御扱いしはべるとて、絹どもも、え、縫いはべらでなん。川着のをさえ取られにしのち、寒くはべり、と聞こえたもうは、糸花赤き御将となりけり。心美しと言いながら、あまり打ち解けすぎたり、とおぼせど、ここにては糸豆にきすくの人にておわす。川絹は糸よし、山伏の身の代衣に譲りたまいてあえなん。さて、このいたわりなき白たえの衣は、七重にもなどか重ねたまわざらん。去るべき折々は、打ち忘れたらんことも驚かしたまえかし。もとより、オレオレしくたゆき心のおこたりに、まして方々の紛らわしき気負いにもおのずからなん。とのたまいて、向かいの院の御蔵開けさせたまいて、絹、綾など立てまつらせたもう。荒れたるところもなけれど、住みたまわぬところの気配は静かにて、お前の子たちばかりぞ糸面白く、勾配の先入れたる匂いなど、見はやす人もなきよ、見渡したまいて。ふるさとの春の梢に訪ね来て、世の常ならぬ花を見るかな、と独りごちたまえど、聞き知りたまわざりけんかし。